自衛隊入隊者の激励会が日南市油津のテクノセンターで3月6日に行われました。日南市出身の入隊者は高校卒業生や専門学校生など10人です。はじめに佐喜多日南市長が挨拶。この度は入隊本当におめでとうございます。厳しい試験を突破しての入隊ということで、本当にここまでのご苦労を心からねぎらいたいというふうに思っております。自衛隊宮崎地方協力本部、日南市自衛隊府警会らが激励し、小野寺防衛大臣からビデオメッセージも。共に進んでいこうと手を差し伸べる仲間が皆さんの周りには必ずおります。記念品が贈呈された後、日南市出身の高田時人さんから2年先輩としてのアドバイス。同期を大切にしてください。自分がきつい時、苦しい時、助けてくれるのは同期です。それと同様に、同期がもし苦しい、きつい、そういう時は、あなたたちがしっかり同期を支えてやってください。同期は宝です。そして入隊者代表の坂本裕樹さんが謝辞を述べました。日南市出身者として立派な社会人、立派な自衛官となることを誓い、常に平常心で初心を忘れることなく日々努力していきたいと思います。まあ、正直言ってまだ不安がありますね。これから体力作りと勉強に励んでいきたいと思います。広島の呉に行くことになったんですが、まだ不安なことがいっぱいあるんで、所長さんにいろいろ聞いて準備をしていきたいと思います。息子同様不安ですけど、まあ、将来のために自分のためによ、頑張っていってほしいです。入隊後はそれぞれ自衛官としての必要な基礎的知識や技能を習得するための教育を受けます。